はい、松原子君です。本日2月18日は私の誕生日です。はじめ社長より4日遅く生まれてきました。まあそれとは全然関係ないんですけども、今日は昔描いたイラストを晒していこうかと思います。テーマはゲームの絵ですね。これはダイランとスマッシュブラザー X の絵ですね。なんでこれ、中学校の頃の絵ですね。これはカービィでロボット、これ真ん中の線ずれてますからね。ひどい出来、出来がひどい本当に。ユミンオリマー、これ因数分解のプリントの裏ですからね。これ懐かしい因数分解とかで、まあこれ多分高校の頃に描いた、やっつけで描いたボルテッカの絵ですね。ピカチュウの技ので、これはモンスターハンターのロアル・ロドスですね。一番好きなキャラクターはまあラギア・クルスですけどね。一番印象に強いですラギア・クルス。で次、2、3年前に描いた絵ですね。これはサイレンっていうホラーゲーム、僕が一番好きなホラーゲームなんですけども、まあその絵ですね。でこれはサイレン、ニュートランスレーションのキャラクターですね。怪力シビート。でまあこれ最近比較的描いた絵なんですけど、ポケモンのヨルノズクっているじゃないですか。最近までヨルノ族だと思ってました。食材の意味を込めて書きました。でこれも最近書いたんですけど、マインクラフトですね。マインクラフトのクリーパー爆発シーン、これ後で思ったんですけども、集中線引けばよかったですね。ちょっと失敗ですね。はいはい、これからもたくさん絵は描いていこうと思ってます。まあこんな感じですね。ご視聴ありがとうございました。